りあえず出しますと。しますと。じゃあねー。でーす。ありがとう。腹は空いてない。腹は空いている。あ、いる？でも好きすぎてもいない。あ、好き。マックとスタバのドライブスルーは近くにはあります。スタバ。スタバいい？よしよし。スタバよしこ。じゃあスタバに行っちゃいましょうか。何これ？なんか魔法っぽい服着てる。魔法学校っぽい。違う。こっちか。セーフだろ。セーフか。あ、耐圧放水試験車。何それ？消防車。あ、消防試験協会って書いてありました。そうだよね、あの消防車とかってさ、水どこから出してんのっていう。確かに。あの車から出してるわけじゃないよね。え、マジでどうしてんの？だからなんかあれに繋げてんじゃない？今のなんか。たまにある謎の水栓みたいな。これだ。そう。感じてみたいな。金のやつ。回しますか。回ってますみたいな。あれ回ってんの？もう回ってんの？あれもう回ってんすかこれ。いや、これ回ってんだ。これ回ってないって思ってました。あ、回ってたんだ。恥ずかしいな、なんか変なこと言ってないかな。言ってないよ。ということでとかないね。ということでとかない。今日はニゴちゃんに借りていただきました。お借りいただきました。お借りいただきました。まあ一応デート。あ、一応デート。一応推しとデートっていう感じなんですけど。推しって感じの会話じゃなかったですよ。昨日なんか3時ぐらいに目覚めて、一平ちゃん食べちゃって顔がめちゃくちゃむくんでる。まだ大丈夫です。本当ですか？美人ですよ。あ、本当ですか？可愛いですか？いいです。動画って知ってから調子狂っちゃった。一回聞きますね、じゃあ。はい。絶対嘘じゃないですか。あからさますぎるじゃないですか。あれ？ここダメだよ。ダメだよ。行くんじゃねえ。あ、犯罪者だ。犯罪者。捕まれ。生まれるし、ここもラーメン。うんすか。横浜。横浜ラーメン。家系好き？家系もまあ意外と好きですね。大学の近くに家系あって。でもうちあれ行きたいんだけど、あの。龍。龍行ってないんですか？え、行ってないよ。え、ほら来てない。来てない。あったよね、一回さ、みんなで立ってて、来てみたいな。行けなかったんだよね。ああ。ヒューガからなんかね、連絡もらったんだけど、マジ行きたいと思って。いや、これマジ、やばくないですか？今、2年ぐらい一緒にやってきてますもんね、ヒューガと。行ってないんだ。マジで行きたい。絶対行ってるもんだと思ってました。ないでしょ？行ってないの。行きましょう。行かれる？ん？ずっと行きますよ。編集一緒にしたいはしますね。ヒューガが、大体その仕切ってくれるっていうか、女子用ぜって言ってなるんですよね。ニコちゃん掃除してて、ヒューが仮眠しててカオス。誰も編集してない。ニコちゃん掃除が終わんないとで、俺もとりあえず寝た。遠いなもん。俺ら引っ越さなきゃな。引っ越してよマジで。こっちの方引っ越してくれたらいいですね。でもこれ永遠のジレンマなんですけど、地元の利用全国でやってるんで、あそこから出ちゃうと。不吉なことを起こりそうで、なんか僕たち逆にこっち来ちゃうと遊んじゃったりして炎上とかそういうの怖いですね、ちょっと。大丈夫だろ。コムドットほど真面目な人いないと思うよ。でもここまで真面目にやってきてるんで、例えば僕とかが、覚えちゃってね、何かね、多分一番やらかしそうじゃないか。そういうことでやらかしそう。性犯罪。でんなんか赤組でやり直したね。やりましたね。ビンゴ大会やりましたね。うわ、持ってきましたよ。うわ、ユーマ賞。こんな運転中に全然見れないんですけど。じゃあどうします？後でにします。じゃあ提案。スタマ買います。はい、泊まろう。どっかでどっかで泊まって飲みつつのカメラ開封。え、開けてんじゃん。もう開けてんの。あ、やべ。スタマだ。これどこにあるの？スタマ左前だよ。スタマでキャラメルスチーマーっていうの超うまいんですよ。コーヒー入ってない。キャラメルと牛乳のなんかあったかい感じのやつなんだけど。それ飲みたいな。超うまいよマジで。ありがとう。ブラックのアイスティーとグランデ、ストロベリークリームパイを一つ。何でしたっけ？キャラメル。あ、キャラメルスチーマー。こちらもサイズお決まりですか？
あ、一番ちっちゃいやつで。以上ですかね。私食わないか。ご飯食べちゃおうかな。シーザーチキン石窯カンパーニュ。お願いします。シーザーチキン石窯パンパーニュ。お願いします。よ。よよよ。よよよ。水とか大丈夫？あ、確かに。お水ってありますか？常温でお願いします。常温でお願いします。モデル。いいモデルです。モデルローガオレッツゴーローガオレッツゴー。ちょっと肌綺麗になったと思うの。確かに。いつから、いつに比べてですか？え、確かにだね。さっきと比べてですか？そんな感じ。前会った時と比べて。前会った時と比べて。でも元々めっちゃ綺麗じゃないですか？あ、本当に。まだプリプリじゃない。ありがとう。赤ちゃん肌じゃないですか？うん、ありがとう。チューンス。はい、すいません。ありがとうございます。買えるものはマスターカード。領収書です。領収書です。ブルジラ、うん、はい、いいの作ってっすね。お家の方お願いいたします。お家な、お家な。株式会社ウラトラブ。株式会社ウラトラブで。ありがとうございます。ありがとうございます。わ、ありがとうございます。あ、ありがとうございます。あ、ありがとうございます。嬉しい。ありがとうございます。ありがとうございます。珍しいね、君。ありがとう。いつも応援してます。応援メッセージをいただきました。ありがとうございます。いや、嬉しい。ちょんちょん。ありがとうございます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 。すいません。では失礼いたします。失礼します。いや、あ、すいません、ごちになりました。サイズさえばベンティとミニ。ベンティ行った時、おお行くんだと。で、飯も行って、飯も行って。いや、おすすめのキャラメル、キャラメルスチーマー、スチーマー、アイバイ。こっちもいい。いただきます。うん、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 うまくね。うん、ありがとうございます。うまっ。うまいよね。最高っすね。うまいよね。口の中でも混ざったら。上の方にキャラメル乗ってて、そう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 、下から、うん、あの、あったかいスチーマーのやつ、スチーマーのやつが溢れ出してきて、おおおってなっちゃったんですけど、口の中で合わさったら最高っすね。うまいよね、マジで。マジうまいっす。いただき、いただきます。まーす。うまっ。いちごなんですか？うん、中もいちご？うん。うん、うん、子供みたいな話。うん、うん、うまい。うまい、なにそれ。サラダ、チキンサラダ、パンハサミみたいな。あ、チーズあって何？チーズはチーズって何？エビサラダとかに書かれてる。あー、海鮮に合うみたいな。うんうん、何をもってシーザーなの？確かに、シーザーってどういう意味？なんなんだろう、チーズとは。気になったら調べるタイプですね。うん、これも ADHD なのかな。気になってきて。でも本当に気になったことすぐやるのも ADHD らしいですね。うん、うん、話がどんどんこういく、うん、枝分かれが、そう、うちと一緒に慣れてない人といて、うん、話がどんどん飛び飛びになっちゃうから、うん、え、急にっていうことがある。うんうん、結構一緒っす。うん、全然不思議な感じがしない。ちっちゃい頃家の鍵を持たせてもらえなくて、うん、母ちゃん帰ってくるまで、うん、家の前でこうやって座ってるステージがあったんですよ。そんな頃とかめっちゃ空想というか考え事みたいな。うん、もう一回ずっとやってこうやって、あ、まだ帰ってこない。もう一回。でも無限に時間潰せるんですよ。うん、待ち時間食うじゃないの。うん、シーザーはメキシコのレストランシーザーズプレイスのオーナーであった料理人であるシーザーカルディーズに由来する。な、人系か。うん、その人が作った系なんじゃない。うん、林ライスも林さんが作ってって知ってる。え、マジですか。うん、林ライスマジうまいですよね。マジうまい。カレーよりワンチャン、いや、それはないな。カレーに勝つことはないですけど。え、マジ言ってる。うち全然カレーに勝つんだけど。マジですか。うん、じゃあ林ライスだったら超美味しい林ライス作れる。マジですか。うん、食べたいっす。うん、いっか。うん、まあ作ってやってもいいけど。最近ハマってんですか、この顔。
どうだかだ言われたらできなくなっちゃいますね。言われたらできなくなる。なんかあ、こうか動画とかで全然違います。違うんだ。変顔しちゃうけど変顔します。笑わせようと思ってなくない？なんなら照れ隠しなとこがあります。うん、そう。あ、やばい、滑った。うちもそうなの、マジで。トゥインテン、走っていこうと。だから、やばい。歌ってた。歌ってた。いいよ、いっしょ。いいよ、いっしょ。復活したかね。復活したかね。カメラの温度が急上昇。ね、現場も熱気がきて。カメラちゃん、頑張ってね、カメラちゃん。頑張って、頑張って。プレゼント。あ、うん、でこの人はよしよししたカメラちゃんがワンちゃん仲間かな、うん、このカメラがってこと。このカメラがガチ言ってる仲間な気がしている。やばい。やばい。じゃあこれ言いましょう。はい、はい、ありがとう。カメラセットです。ありがとう。女子セット。セットなのかな。セットっていうこと。セットついてるみたいな感じで、ね、いきます。さっき僕がちょっと上げちゃったけど。うわっ、え、マジで一緒だ。マジで一緒だ。え、マジで一緒ですか。いや、これアルファ 7S だから、これこっちがアルファ 7C。 お、え、いいんですか、こっちの方が。うん、こっちの方が分かんないで。まあ、どっちがいいとかないですね、多分。これカメラホルダー。ホルダー、うん、なんかプロテクターみたいなやつ。レンズ保護だ。レンズ保護、レンズ保護。SD カードも入れて。うわ、SD カードもついてる。ありがとう。わわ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 わ。なんかあったか。わ。あ、似てるけど。似てるけど違う。あ、違う。違うな、ここ。ね、ここがね、かっこいい。かっこいいっすよね。かっこいい。マジでカメラ超嬉しい。カメラ欲しくて、うんうんうん、いつもあのハンディカムを使ってたんで。うん。うん。かわいい。画質超いいでしょ、絶対。結構いいと思います。いっちゃんいいやつ買ってきました。まだこういうぐらいのサイズ感で一番いいかなってやつ。ありがとう。嬉しい。ユマショーでした。ユマショー、ありがとう。うん、マジでこれ絶対高かったよね。お値段は公開しませんが。ちょうどカットするカットでね、37円かな。でもまあもうどっかに持ちなんで。カットしなくていいですよ。ありがとう。いえ、やったと伝えました、ね、久しぶりにお会いできましたもんね。いや、本当だよ。休暇ぐらいですか、あったの。あ、そうね、年始になんかあのみんなで原宿行って、うん、あれもう場面だったけど。そうそうそう、あれだけ、あれだけで。てか、やばくないですか、2月までに旅行行かなかったら。え、はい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 。絶好ですよ。絶好ですよ。これが最後の、最後に会う機会がありました。え、なんだあの絶好だから。これで終わりかもしれない。 いや、うちはあの、うん、結構あの危惧してたんですよ。いや、大丈夫と。絶好じゃないですか。これがね、ホーミングあるあるですから。みんな許してください。別にずっと会ってなくても、うん、もうマブなことに変わりないからね、うん、2月期限伸ばして。でも確かにスノボ行こうとか言ったけど、うんうん、なんだかんだうちの持病とかあるから、はいはい、今運動できないのよ。あ、そうっすよね。そうで、うん、多分4月ぐらいまで運動できなくて、うんうんうん、こういうなんか日常過ごすのは全然平気なんだけど、うん、え、ってかちなみにだけど、うん、ゆうたとりほとゆうまの LINE はあるんですか。まだないんすよ。はい。計画する気ありましたっていう話になってきますよ。そうですよね。あ、やべえ、俺今やばいよやばいよっていういじる側のテンションで会話始めたら急に窮地に。いや、でも計画してくれる人というよりかは、まあ、全体の雰囲気、うん、行こうよみたいな雰囲気がなかったっていうのは大問題。大問題。7人いますから。七福神みたいな気分。神か、神も7人でやってるのに、うん、何言ってんの何言ってんの何言ってんの。七
七福神ですから僕たち。そう、七福神、うん、でコムミンゴじゃなくても七福神の解明だね。いや、それは罰としておきます。罰として行かなかった七福神ウィーク大丈夫です皆さん。うん、全然、あの、はい、あの、ただサボりました。そうなんですよ、本当になんかね、なんとなく出発しますけど、はい、なんかあの、行こうマジで行こうマジで行こうっつって、うん、あの、遊ばないみたいな、そういう。でこれマジで、マジで行くっていうのがね、良かったりしますからね。どういうことですか？分かんない、分かんない。大丈夫か？大丈夫？元気してる？よしよし。よし、ではキロにつく。キロにつこう。はい。メール超えた。ああ、いいじゃないですか。めっちゃ棒読みだったよ。なんかさ、え、それ言っちゃあるんですけどさ、うん、あるんですけどさ、あるんですけどさ、メール変えたって言われた時の第一反応、うん、なんていうのが正解ですか？いや、それね、私この間さ、男友達にメール変えた、ちょっと、うんうんうん、そしたら、え、なんて言ってほしいのって言われて、いやでもめちゃめちゃ気持ちわかります。ニコさんに合ってますみたいな、なんか合ってるですね雰囲気にみたいな。自分で考えたんですかとか、なんかそういう一言添えるみたいな。ハテナをあげるってどうですか？いいですねめっちゃ。それいいな。疑問を投げかける。疑問を投げかける。いいな。それはどういう、でもたまに失礼になりそうですけど、それはどういう心境でメール書いた？言っちゃいそうなんで僕。変みたいな、ね。変みたいに言っちゃいそうなんで。じゃあもう一回やりますね。はい。メール変えた。もうめっちゃいいじゃないですか。ニコちゃんの今のこの感じにフィットしてます。あ、嘘。ありがとう。今秋っぽい感じ。あ、秋っぽい感じ。それなんていうんですかね、緑の、まあ、落ち着いた色が入っていまして。そちらの方はどんな感じで？喋りすぎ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 。褒めんの？なんかさ、うん、彼女とかになったらさ、もう別に褒めれるやん。褒めたりするの？僕ですか？うん、まあ褒めるんじゃないですかね。彼女がいて、で日常過ごしてます、はい、で、褒める機会、1日に何回ありますか、うん、具体的な褒めみたいな、多分、うん、少なめですね。おこれがこうで、めっちゃいいね、みたいなのはあんまないかな。ちょっと可愛らしいことしたら、うん、可愛いね、おお、うん、みたいな感じですね、多分。あ、それは言ってくれるんだ。それは多分言うと思う。嬉しい、それ欲しいです。意外とさ、言ってくれる人、うん、そんないない。あ、そうなんですか。気がする。わかんないけど、うん、そのなんとかめっちゃいいじゃん、今日の服めっちゃいいねとかないっすね。うんうんうん、いいねみたいなのはありますけど。いいな、うん、そうなんですね。ユーマと付き合ったそんな特典が、特典付きです。褒めてくれるんだ、なんか意外だった。褒めてくれなさそうというか、恥ずかしくて言えなさそう。ある程度付き合ってすれば好きとか言う、うん、まあ言うときは言います。そういうときはどんなシチュエーションで？だってさ、はい、日常的にさ好きだよとかって言ってたらさ、まあわかるよ、うん、言うときは言うっていう、その言うときっていつなんだろう。だからのときとかですかね。やだやだ急に、やだ。ちょっとキモいこと急に。普通にあれですね、あっちが言ってきたときとか見返すのありますけど、好きだよですね。まあでも本当にたまーにたまーにありますね。あー、かわいいね、かわいいね、あーもう好きだよみたいなのあります。それはありますけど。あ、嬉しいな、それ嬉しいな。ずっとそれ、受ける目線で告白するタイプですか、自分から？告白全然したことないですね、僕。え、本当にないっすよ。される方が多いってこと？される方が多いガチで、いいよ。多いっすね。そんな回数は多くないですけど、今まで付き合った人の自分から告ったのと告られて付き合った割合はどっちの方が何ぐらい？本当に7、3。7来て3いくぐらいです。女子やん。すごっ。いやでもそのいける女子がすごいよ。だっていける女子って多分なんかあんまいない少数派なイメージだよね。そうですよね。それが7来てるわけだから、だから結構グイグイな人が多いですね。だから僕がそんなに、うん、あの主張強くないんで、グイグイ来られて、うん、おわアフアフおみたいな感じでコミュニケーション取ること多いくて、ご飯行こうとかも向こうから言ってもらって、はい、頑張ってくれて、あ、いいね、行くかっていうの方がコミュニケーションいい感じで取れて、そうなってくると最終的に告白するのも向こうになっちゃうんですね。それ多いですね。逆にその自分から行く3っていうのと何の心境変化？それは自分から動こうみたいな時期あるじゃないですか。そろそろ彼女欲しいみたいな、そろそろやべえ俺みたいな、うん、時期があったりするんで、うん、その時は割と自分から動くんで。え、それはなんかその相手の好きとか関係なくてことですか？そのそろそろ彼女欲しいな発信なんですか？それ
あーまあそういう語弊がありますけども行きたいぐらい好きになったとかじゃないですか、うん、それって僕がその行くときは行くぞと行くぞそろそろおー浦田動けおーって言ってあちょっと悪いんですけど何名かの女性に連絡したりしてでご飯いろんな人と行ってこの人のこと好きになりそうだねあ恋愛しに行くんだ、ね、しに行くんですよそれ続くの付き合ったとしてあでも割と悪くはないですねで男子ってそういうもんじゃないですかそうなのえでもいやだって職場とかで一緒だったらそういう感じの自然な感じになりますけど、うん、職場とか一緒じゃない限りなんかあそうかご飯行く機会とかもないじゃないですかないねなんかそういうコミュニティがないとね、うんうん、職場学校とかコミュニティでその自然発生しなかった場合行くしかないぞってなるわけですよ男子はあーなるほどね、うん、よしそうか戦の時期だみたいなああだそう聞くとなんかそんなに悪いことでもないのかもしれないね、うん、そうですねバーっていろんな人に行ってまあこいつでいいかみたいな感じじゃなくて、うん、いろんな人とご飯行ってみてあこの人すごくいいってなってってことでしょ、うん、そうですこういうとこがあるんだはあって言ってあこの子とは友達だったなとかやってて、うん、でまたそのいい感じだなと思ったこともまたご飯行ったりって時は自分から告白するね、まだその時期ってなんかあれですかねなんか連絡来たことないですけどどうなんですかね今のところちょっとあれですかねどういう女性が好きなんですかねあでも明るい人あ意外とおとなしいよりもああ明るい人あ明るい今のところ今1当てはまってますね僕が割と暗めなんで明るい人じゃないと成り立たないっていうか結構明るいです自分明るいっつうか明るくさせちゃうっていうかまあ人わかんないけど明るくて、はい、これずっと動画とかでも言ってるんですけど、うん、もう僕が海とか一緒に行ったらよし遊んでおいでずっと海で遊んでるのこう見てるぐらいなそれでも成立しちゃうぐらいなあでも結構自分そういうタイプかもしれないですその一人遊びできる一人遊びできちゃいますタイプですでたまに笑顔振りまきますああ見てるみたいなああいいじゃないですか、うん、まあそういうのもできます一応はいすごいすごい遊びしてそうだけどすげえ壮大な城とか作ってた一緒には作らないですねあまあでも呼ばれたら行ったりあ、はいはいはい、結構見てホワッとしたいホワッとああ結構年上派年下派ため派とかある年下と付き合うこと多いですね好きな女子の傾向からしてそうだよねなんか顔見てたい年上は付き合ったことないかな年上もいいっすよいいっすね、うん、でもバイト先の先輩とか、うん、エロいあそっちそっちいやでも本当に落ち着いてるっていうか落ち着いてるっすよ、うん、あと素直なんですよあの素直です素直は多分人によると思いますけどあそっか素直ですね自分は素直自分は素直で、うん、あのなんかこう察してとかはしないです何かあったら言うし言うにしてもそのなんか何それみたいな感じじゃなくてあのこうという言い方はしますね自分はね甘えることもあるし甘えられることもあるっていうそのいい塩梅にやってるよっていい塩梅にやってますね自分は、うん、なるほどね、はい、それはそういうタイプですがですか閉めちゃおうか閉めちゃいますか、うん、じゃあねやばいやばいやばいこの道入ってからめちゃめちゃ適当になっちゃうご苦労様ですありがとうございましたとんでもないとんでもない今日はゆまさんと、はい、デートができて、はいはい、光栄でしたいやこちら楽しかったです楽しかったはいというわけで、はい、バイチョメリンバイチョメリンバイチョメバイチョメバイチョメリンがバイチョメリンバイチョメリンバイチョメバイチョメバイチョメリンセルフィーいきますよせーのバイチョメリンバイチョメリンバイチョメバイチョメバイチョメリンバイバーイ真っ暗そうだけど真っ暗だやばい妖怪がすいませんThank you.